有言実行の美徳というのをね話したいです。有言実行の美徳、まあね、よく言わんとやる方がかっこええやんっていう論の人と、黙っちゃった方がかっこええやんっていう人と、言っちゃった方がかっこええっしょという人がいるんですけど、どっちもやったら俺かっこええと思うねな、うん、どっちも言っても言わんでもやったらかっこええと思うね。ただ俺言うタイプやね、こうするわと、言葉に出すタイプなんですけど、なんで言葉に出すかというと、自分が弱いのを認めてるんですよね。すごく精神的に僕は弱い人間です。言わんかったらやらん、ほんましんどいことからすぐ逃げ出したくなるし、楽ちんな方を選びたがる、どうしても体的に。その時に何かをこう奮い立たせる時にですね、言った人に言ってもうたら、もうやらんしゃあないや、やるわと、俺こうするわっていうふうに言ってもうたら、あの時ああ言ってたのに、なんで今そんなしてんのっていうふうになったら嫌やから、俺こうするわというふうに言わないと、人に宣言しないと前に進めないなと、進めないなっていうことはないんだけど、もうそれやったら一石二鳥ちゃうと、言った方が前に進めるし、言ってほんまにやったらかっこいいやっていうふうに思って、それを思ったのがね、高校1年生ぐらいやったかなの時やって、精神的に弱いからちょっと言っていこうと、なんかの本で読んだやと思うね、やっぱ一流のアスリートたるもの、絶対紙に書くみたいなね、紙に書いたり発言するって、その通りにやるということを発言すると、サッカーの本田選手、とかも俺はこういうふうにするっていうふうにちっちゃい頃からね、作文に書いてたりとかしたっていうのをこの前なんか見ましたけど、そういうところで僕もね、いろんなことを言ってるんですけど、大学の1回生かな、大学の1回生、今でも覚えてますわ、淀川の花火大会の次の日が空手の試合やったんですわ、淀川の花火大会で、空手の試合で、その時付き合ってない女の子とね、淀川の花火大会行って、俺明日、試合やねんと、優勝したら付き合ってってね、言って優勝して付き合ったんですけど、自慢したいんじゃなくて、そういう一つ一つ自分の発言したことを達成しましたということが自尊心につながるんですよ。すごい大事で、これが分かる？多分優勝戦でも付き合えたんやね、もちろん。そんなん嫌やん、女の子からしたら。優勝したとしても嫌な人やったら付き合えへんやん。だから多分優勝戦方としても付き合えたんやね、もちろんな。嫌ねんけど、そんなんどうこう置いといて、明日優勝するかどうかは分からへんけど、でもこうやって言っといて、ほんまに優勝したら、これ俺伝説になる、自分の中で伝説になるっていう言い方あれですけど、すごい、俺あんなことしたんやでっていうふうに思えるやん、自分で、ね、いや俺20代になってもしゃあないと思うから、10代で社長になるわって言ってアホかというふうに言われんねんね、言われんねんけど、やったらほら見てみーというふうに自尊心につながるわけよ。自尊心につながったら、あ、俺って言うたら何でもできるわっていう、状態に入る。そしたら僕はね、学校に真面目に行きます、大学に真面目に行くわ、次のタームから行くわっていうふうなことは言うてもできひんから、絶対口にできひんかったんやけど、でもこういうことをするわっていうふうに口にした時は、絶対その通りにやるっていうふうな、体になったんですっておかしいですけど、徐々になっていきましたね、徐々に。 でもそれは一個一個言うた、その通りにした、あ、言うた、あ、その通りにしたっていうのの繰り返しやから、俺はすごく大事やなと思うのは、言うたら絶対やるし、できへんねんやったら言うたあかん、っていうことは僕ほんま大事だと思うんですね。これね、大学受験っていう単位じゃなくて、人生のお話ですけど、なんかこうするって決めたんやったら、言うてその通りにしたら、すごく自分の価値が上がるから、自分を信じれるようになるから、もっと自分を信じるようになったら、もっと大きな夢を描けるようになるからね。だから言うてください、周りに、俺こうするわと、私こうすると、
その通りにして、そしたら次また大きいことが、あの 今の高校生が、大学受験の勉強、古文の勉強なんてしてもね、うんなんなりますよ、視野が、ね、狭くなっちゃいます。だから俺は別にこれができることは当然として、でこれだけやっとったらええねんって言わへん。もっと視野を広げると、もっと大きい夢を描けるように自分を成長させていく、それがすごい大事だと思う。その時にやっぱり言うたことはやるし、やれへん、できへんのやったら言葉にせ、自分の口にせっていうことはすごい大事なことなんじゃないかなと。だからみんなもね、受かるんですから、俺受かるわと、私受かる、決めた、親でも先生でも周りの友達も、もう恥ずかしくなく言ってください。その時、それを達成した時ね、めちゃめちゃ自分の価値が上がるんで、ね、すごく自分のことを信じれる、信頼できるようになるんで、 OK、 はい、それではマナビズムの LINE アット公式アカウントができました。 LINE では YouTube では上げられないような今年度のカンカン同率の頭学部の情報などたくさん配信しておりますので、ぜひぜひお友達登録よろしくお願いします。登録方法はアットマナビズムで検索、 MANAVISM です。ちなみにアットから検索しないと出てこないので注意するようにしてください。カンカン同率専門塾マナビズムの期間限定の講習のお知らせはこちらのボタンをクリックしてください。スマートフォンの方は右上の i のボタン、もしくは動画の説明欄にリンクを貼っておきますので、そちらから飛ぶようにお願いします。どうしてもマナビズムに通えない、そういう子は我々マナビズムの講師陣が出向しているカンカン同率専門在宅予備校カン予備よりお問い合わせお願いします。スマートフォンの方はこちらも右上の i のボタン、下の動画説明欄にリンクを貼っておきますので、そちらから飛ぶようにお願いいたします。パソコンの方はこちらのチャンネル登録ボタンよりチャンネル登録をお願いします。スマートフォンの方は下のチャンネル登録のボタンを押してチャンネル登録するようにお願いいたします。